はい。メガネがすごかったので、ちょっと、キッチンペーパーにね、生食塩水みたいなんで顔拭いてあげました。まだちょっとね、くしゃみしてくれて顔が綺麗なんですけど、目に固まって痛そうだ。これ、目がお顔にしないから、中にね、わかります。なんかここが上に行ってて、これでもだいぶ綺麗に拭いた。ここはまだ痛そうにするからね。いで、いで、いで、ってことあんの。よいしょ。ってことあんの。ってことあんの。ってことあんの。うわ、気の抜け方がすごい。今頃系抜いてて寒くならんのか。なんか鼻水が。なんか疲れとるの。おいで。これ。どこに座る？尻尾振らして寒いな。こうやって体温めてるんやってな。ね。黒木どこ行った？さっきまでいたの。ちょっともう下の上のとかもうちょっと綺麗に拭いてあげてよかったら。これ痛いんちゃう？これ触られたくないよな。痛いな。ちょっともう一回後で拭いてあげようね。